か。はい。やはり一度人間になる。来たか。ボーデル、今あんたふざけやがって。もう後がないぞボーゼル。虫ボーゼルよ。何を言う。その剣を握っていられるのも面白い。いでよ我が下僕どもよ。すごいや。見たか。忘れてもらっては困る。笑わせるな。我々の力が光る。ならば見事光の末裔に立ち。
人間のためとは言わないけど、お前たちのような存在。また強くなったぞ。このベルゼリ、お前たちはたける炎の力よ。人間の灼熱の炎すべてを飲み込むボーゼルス。我が敵を撃て。我が敵を撃て。
私にた我が敵を討て。我が敵を討て。灼熱の炎で全てを飲み込め。